こんにちは、星野マリアです。今日はですね、名古屋の大須商店街にある食べ歩きのおすすめのお店を紹介したいと思います。名古屋の中でも大須商店街ってすごく有名な街でもありますし、食べ歩きがすごくおすすめのお店がたくさんあるので、それを紹介したいと思います。ということで早速ですね、コロッケさんの大きいやつが出てると思うんですけど、あのコロッケのコロッケっていう、ちょっと発音とかわからないんですけど、万象寺の正面スペースに大きいトラックが止まってて、そこにコロッケのコロッケっていうあのお店が最近できたみたいで、本当にたくさんのコロッケの種類があったので、ちょっと食べたいなと思って行ってみました。全体的にすっごい可愛くて、食べたいなって思った一瞬で、これ食べようって思いましたもん。あとコロッケさん可愛い。なんか大阪とか東京とかいろんな店舗があるみたいなんですけど、名古屋は大須にトラックでお店が開かれてるみたいなんですけど、私コロッケすごい大好きで、すごい悩んだんですけど、私はあの明太子かさつまいもで悩みました。なんかヘビーなところ行くと思うんですけど、なんかお肉系もいっぱいあったんですけど、私は明太子が食べたかったので明太子にしました。1個120円とか、まあ、200円とか、なんか値段はそれぞれ違うんですけど、結構お手軽な値段で買えました。ゲット。はい、それではコロッケのコロッケいただきます。明太子が好きなので明太コロッケにしました。なんかこんな感じ、サクサク、めっちゃサクサク。明太子好き。でもね、芋もちょっと捨てがたかった。すごい中がクリーミーで、明太子の味が結構する。明太子の風味が口の中で広がってます。めっちゃ明太子入ってくる。うん、おいしい。おいしいです。皆さんもぜひ行ってみてください。はい、そして続いて紹介するのは、万象寺通りをこう歩いてたらですね、私の大好きなさつまいも。さつまいも大好きなんですよ、私。秋といえばさつまいもじゃないですか。で、芋モンブランソフトがありまして、なんか最近多分できたと思うんですけど、ちょっとこれが食べたいなと思ったので、こちらを頼みました。なんかこの2つあって、違いがあるんだけど、なんかさつまいもチップスがついてるかついていないかみたいな感じだったので、さつまいもがついている方の600円の方を頼みました。500円と600円だったから、まあそんなに変わんないかなって思って。あと芋の食べ歩きさん、もう一個お店この間紹介したんだけど、芋って美味しいですよね。チップスだけのみもあったし、可愛かった。そう、クマさんの看板もあって、私クマ好きだから、すっごいそれも可愛かったです。たくさんなんか芋の蜜とかそういう系もやってくれました。美味しそう、見て。じゃーん。これがさつまいもチップスで、ソフトクリームで、モンブランにチップスで600円です。はい、それではこちら、いただきます。いただきます。ここにチップスが上に乗ってて、このチップスとモンブランとソフトクリーム一緒に食べれるって感じで、パリッとしてるし、ソフトクリームがすごく濃厚です。モンブランのね、まろやかさとかすごいいい感じです。ソフトクリームとモンブランとチップス一緒に食べれるのが最高。蜜がかかってる、芋の蜜がかかってます。いただきます。これか、うん、うん、うん、めっちゃバリバリ。聞こえますか、聞こえた、うん、うん、これで600円は結構安いと思う。アイスクリームめっちゃ濃厚だし、合格。大須に来たのは4ヶ月ぶりか3ヶ月ぶりくらいです。めっちゃいい天気です。あのなんかさ、雲も寒くもない感じ。はい、そして最後に紹介するのは、大須の赤門通りのマルチナボックスに入ってるクロッフルのお店に来ました。買い方はこうボタン式だったんだけど、クロッフル最近流行ってるけど、それが食べ歩きできるみたいで、私クロッフル上にアイス乗ってるのしか食べたことなかったから、あの食べてみました。店内もすごく可愛かったです。今日の服と合ってました。はい、それではこのクロッフルをいただきます。なんかさ、大きさはこんぐらいです。クロッフル流行ってるから
クロワッサンだ。クロッフル、サクサク。うんうんうん。マリアはプレーンにした。プレーンはメープルがかかってるんですけど、飽きない味って感じでした。ということで今日は大須の最近できたお店のおすすめの食べ歩きのものを紹介しました。ぜひ皆さん高評価ボタン、チャンネル登録もよろしくお願いします。以上、星野マリアでした。バイバイ。